俺の凄さを知らしめるとするか。ウッキー痛快。ウッキー一人で攻撃を受けろと。いいせいだろ。嫌いな。お前は強いがそれほどじゃない。戦う前に修復は当然。行くぞ。よっ。正解。勢いが止まらねえ。
人で攻撃を受けろ。そりゃお前は強いが俺ほどじゃない。いい線だ。しゃあ当たれ嫌いな。ほらよ宴も間一髪。暗闇は満ちた。使えるな。戦う前に修復は当然。すべてが破壊されるのをとくと見よ。使えるな。いいせいだろ。まだまだとりあえず了解。新品同様じゃねえか。これで安心だな。待てよ。見てえぜ。嫌いな。ほらそう来るか。了解。新品同様じゃねえか。
そりゃ了解。新品同様じゃねえか。いいせいだろ。お前は強いが俺ほどじゃない。これで使えるぞ。こらこらよ。しみるな。引かないな。当たれ。お前は強いが俺ほどじゃない。戦う前に修復は当然。すげえな。暗闇は満ちた。悪いな、当たっちまった。くー、投げるもんがねえ。全てが破壊されるのをとくと見よ。待て戦えねえのかよ。これで安心だな。どう来るか。マジかよ。くらいな。まだまだ。そりゃいいせいだろ。ほらよ。待てよ。どう来るか。了解。新品同様じゃねえか。戦う前に修復は当然。間一髪。あそこ面白そうじゃねえか。ラッキー。当たれ。ほらくらいな。まだまだ。そりゃほらよ。ほらいいせいだろ。しゃまだお前は強いが俺ほどじゃない。
これで安心だな。よっ。終わりなき大厄災が来るだろう。ウッキー。ふわ。普通に満ちた顔で震えをおののけ。正解。正式に隙を見せる。そんな。くらえ。了解。間一髪。戦う前に修復は当然。新品同様じゃねえか。思い知れ。よっ。すげえな。戦う前に暗闇は当然。満ちた。ウッキー。全てが破壊されるのをとくと見よ。
この砂嵐の中じゃ俺が王様。まだまだとりゃもっと戦えねえのかよ。苦くなくてよかったぜ。マジか。切り裂け。暗闇は満ちた。いい爽快。使えねえな。葬ってやるぜ。宴の準備はいいか。出発出発。